術が変わるってことと世界の思想が変わることがリンクしてると思うんですよ。いきなり面白い。混沌とした世界に突入していくと、アートかどうかじゃなくて、これには意味があるかどうか。では南條さん、本日はお越しいただきありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いしまお願いす。します。はい。今回YouTube のチャンネルでは元森美術館館長の南條さんにお越しいただいております。まずたい平さんの方から、今回のチャンネルの、目的とかですね、ちょっと説明を軽くしていただいてもよろしいですか。はい、今日はお越しいただきどうもありがとうございます。どうもありがとうございます。我々のこのチャンネルは妄想ランデブーという名前になって、もう怪しい名前になったんですけど、超長期の未来をいろんな各界のとても面白い方とか素晴らしい方をお呼びして、数百年後とか超長期の未来のことをお話しすることによって、いろんな妄想ができるような、そう交差点になるような番組にしようというようなチャンネルでございます。はい。説明がまだ簡単で結構ですね、南條さんの自己紹介というかを少ししていただいてもよろしいですか。後で質問が出るかもしれませんけど、私が仕事を美術業界で始めたのは81年なんですよね。でそれから相当時間が経ったんですけど、だいぶいろんなことが変わりましたよね。でその美術が変わるってことと世界の思想が変わることがリンクしてると思うんですよ。いきなり面白い。たいさんの方が南條さんをお呼びしたいということだったと思うんですけど、どういう理由で、まずは第1回目を南條さんになったんですかね。これはもう一言で言うと人類のため。人類のため。やっぱり結構南條さん今81年にキャリアが始まった。そうなんですよね。81年ってちょうど近代美術の終焉とか、なんか次インターネットがこれから出てきて、アートってのも結構変わっていく時代だと思うんですけど、かなりキャリアの最初の段階からなんか迷いもなく正解を出してるような、なんでこの今ちょうどまた AI が出てきて、いろんなテクノロジーが出てきて、アートってこれからどうなんのみたいな時にも、同じようにひょうひょうと答えを導き出されるのかなっていうところが関心事でもありまして、あとはやっぱりお話ししてるとなんかものすごい説得力があるし、聞いてて面白いんですよね、シンプルに。で、そういった話の中で今までのキャリアでどういうことをやられてきたかとかも含めて改めてお伺いしたいなっていうところとかも含めてですかね。そもそも南條さんがどういう経緯で、アートの世界に入られたのかっていうのをまずお聞きしたいんですけども、ちょっと年表を見ていくとですね、大学では、経済学学ばれて、卒業後一旦三井銀行に金融機関に入られて、そこからアートと思うんですけども、どういう要するに流されて生きてたんですよ。だからね、その時代はみんなね、一応その慶応の経済出ると商社か銀行に行ったわけよ。で僕の友達に20人銀行行ってるわけですよ。で僕もその流れに乗っかっただけなんでね、別に選んでるわけじゃない。ただ一つだけ大きなね鍵になったのが、その頃バンクオブアメリカの広告が雑誌に出てたんですよ。でね、そこにね「バンキング・イズ・アート」って書いてあった。それでね、そうか、バンキングがアートかと思ったんだよね。商社か銀行って言ってる時にその言葉が目に入って銀行の方に行ったわけだ。そしたらやっぱり耐え難いんだよ。もうとてもね1年しか持たなかった。でここにいても意味がないんじゃないかって思い出してさ、でその頃に渡辺正一っていう人がね「文化の時代」っていう本を出したんですよ。でこれからは文化が重要になって、やっぱり経済だけじゃなくて文化だっていうことを主張したんですよ。僕はそれで結構影響を受けた。それで方向転換しようと思って文学部に戻ったんですよ。で文学部に行ってから今模索してて、例えば雑誌の編集やってみたりとか留学したりとかしているうちに、知り合いがその国際交流基金で人探してるから行ってみないかと言われて国際交流基金に入ったんですよ。その時は美術専門家として入ったんです。でも経験何もないわけよね。一応経歴を見てそういうことで入ったっていうのが出発点なんですね。国際交流基金その後入られて、いきなり
要するにボイスの展示のこうそうね企画とか早々のタイミングからすごい素晴らしいアーティストの歴史的なアーティストのこう展示を企画されてたと思うんですけど、だから知らないからね、怖くないんだよね。だからその出だしの段階でやっぱり人にいろいろ聞いて、その頃中村信夫っていうね、北九州の CCA だっけなのやっていた中村信夫さんっていうのをちょうどイギリスから帰ってきて、それで僕は彼と話をして、彼を専門家として雇って、僕はその、国際取引の役人だから、それで一緒にプロジェクトを立ち上げたんですよ。だから最初の作家のセレクションというのはかなり彼の影響がある。しかし僕がこれを始めた理由の一番大元は、僕の別の友人から聞いてたボイスの存在なんだよ。つまりヨーロッパにおいてはボイスという巨大な存在があると。でそれがアートを変えてる、社会を変えてると。若い人はみんなそのボイスになびいてるって言ってね、ボイス教っていうのはたくさんいるわけですよね。それがあったんで、ボイスを呼ぶってことをその10周年の記念イベントにしたらどうかっていうふうに思ったわけだ。でそこから出発点なんだよね。最初ってなんかやっぱりちょっとずつっていうか、まずこうそうそう若手のアーティストからみたいなのがあるんですけど、それはさやっぱり若さだよね。いやそのこれできるかな、危ないかなとかね、大きすぎるんじゃないかとかっていうことを思わないんだよね、若い時。でガーッとそこに向かっていくっていうことがやっぱり出発点にあったんだよね。だけどその企画では結局ボイスは来なかったんですよ。キャンセルされちゃったんだけど、2週間前にキャンセルされて、僕は非常に痛手だったんだけれども、それをやるためにそのテキストを書いたり年表を作ったりっていうことを日本の美術館の中の若手キュレーターをネットワーク化してやったわけですよ。ビランは誰々さんに書いてくださいとか、自分がやるってたくさんそういう人たちを巻き込んだ。それがもう出発点でネットワークができちゃったので、その1回で。でそこから先は非常にこうやりやすくなったわけだ。じゃあ最初からずっと一貫してご自身の興味のある世界で一番気になる人をアサインするとか、それはずっと続いていられる感じですか？やっぱりね、好奇心が大事だと思うね。年取っても好奇心があるとやっぱりやりたいことが常にある状態になるよね。おそらくこの長い間というか、もうさまざまなジャンルのこうクリエイターアーティストの方々とお会いしてきたと思うんですけども、この人忘れられないなというかこういう言い方ができるかどうかわかんないけど、80年代に現代美術の世界を見始めたんですよね。その時は中心がニューヨークにあった。でたくさん見てるとこれが正しいんですよっていうのが見えるわけよ。この作家がいいんですと、この考え方ですと。でそれが基本としてその欧米が作り出した現代美術の一つのこうスタンダードが見えてるわけ。でそれに従って動くと間違いはないと。でそれを報じてるキュレーターが外国にもたくさんいて、それがアソシエーションなんかになってるわけだよね。で日本の作家を見る時もその基準で見れば、この考え方は欧米のに準じてるから正しいだろうみたいな、そういう時代が80年代だった。でそれが90年代になると多様性の時代に突入するわけですよ。つまりモダンからポストモダンに入っていくと。そうすると一つの基準じゃなくなっていく。例えばタイの作家は、タイではこういう物語があって、こういう考え方があって、こういう歴史があったんですと。だから私はこれを作ってるんですと。欧米の人が分かんなくても構いません。でもこれは我々の現代美術ですっていうふうに言う。でそれを否定できない時代になったわけだよね。そうすると基準がないわけだよね。そこから一種のなんていうのかな、混沌とした世界に突入していくと、アートは。それにどういうふうに対処するかっていうのは大きな問題として今でもあると思うね。80年代とかだとある種の基準というか、が分かりやすかったんだと思うんですけど、これ一般的にはその基準って何なのかって誰も知らないと思うんですが、あえて言語化していただくとすると、その基準ってどういうことなんですか？つまりそれ近代の問題から始まっちゃうんだけど、近代って何かっていうと、一つの普遍的な価値観が世界中に通用するっていう一つの巨大な世界観があるわけですよ。でそれはジュディオ・クリスチャンっていうけど、ユダヤ教とキリスト教の、宗教的な世界観っていうのは始めがあって終わりがあると、世界には。でそこにリニアのプログレス、進行する歴史があるんだと。
そしてそこには正しいことと正しくないことがあると。神がそれを決めてるというその骨格が基本的にあるわけですね。でアジアにはそれはないわけですよ。輪廻転生でぐるぐる回ってて何かに行き着くことはないということの中で、その彼らが作り出した近代っていうものは一直線に進む歴史であると。そして常にそれは進化していって良くなっていって前へ向かうと。だから美術でさえも一番先端はアバンギャルドっていうわけですよね。フロンティアですよね。一番先端があってこれで開拓してる人たちがいるんだっていうふうなビジョンになってるわけですよね。でもう一つは普遍的な価値観があるってことはどういうことかというと、何が正しいアートかは決まっていますと。美しいものはあるんですと。それは世界中のどんな文化の人が見ても美しいと思うはずですと。っていう信念のもとに彼らはやっていると。そうするとどうなるかっていうと、結局形と色の問題に修練するしかなくなってくるわけだ。なぜかというと、そのさっき言ったようにタイ人の物語の入っているアート作品は他の国の人にわからないっていうことになる。これは普遍的ではないと。しかしドナルド・ジャットが作ったミニマルの彫刻は美しい色と明快な形を持っていると。どこの国の人が見ても美しいと思うだろうっていうふうになってるわけですね。だからミニマルとコンセプチュアルってのはある意味では近代の行き着いた姿なんですよ。でそこからそれが破れていくわけだよね。だからその80年代に見えていたその正しさとか基準っていうものはやっぱり欧米近代が生み出した一つの思想の上に乗っかってる美学であるということが言えるんじゃないかと。でそれをいち早く放棄し始める人たちも出てきたっていうのは90年代。そうするとまあ村上隆はそれをやろうとしたのかもしれない。奈良義朝もそうかもしれない。草間彌生がもうやっていたとみたいなところがちょっとある。でこういうものも世界を受け入れ始めたわけですよね、その後。だからそういう意味で明快さっていうのは昔はあったけど、今は手探りの中で草間や奈良が出てきていると。それは一応その自分の居場所を見つけ出した、作り出したということになるんじゃないのかなと思うんですよ。めちゃくちゃ面白い。そういう意味ではボイスとかもその後のアートの中でも結構こう取り上げられるようなアーティストにどんどんなっていく。ボイスがやったことはやっぱりそのアートになりそうもないものをアートだって言ったわけですよね。そしてさっき言ったように普遍的に残るものではない、枯れ果てていく赤いバラの花とかね、動物の死骸とか、それは全部アートの中で扱ったわけですよ。ということはやっぱり普遍的な近代ではない方向へ彼は出ようとしたんだと思うんですね。そうですよね。だから最初からそういう意味では答えがある時代にキュレーションとかイベント企画とかやられてたけど、最初からそこから逸脱する作家に興味持ってたとも言えるとも言えるね。でボイスの存在すごくもうすでに大きかったから、教育者としても有名だったし、パフォーマンスなんかも随分やって、そのパフォーマンスという形態をアートの中に押し込んできたし、まあそういう意味ではボイスは変革の先端にいたんだよね。今のこのヨゼボイスのいろいろなこうアートじゃないものをアートにするとか、そのタイのアーティストの物語とか、これってこう一般的に見たら何がアートで何がそうじゃないかっていうことがさっぱりわからないっていう感じにも印象を受けちゃうと思うんですけども、90年代以降は特に何がどういったものがアートとして流布されてったんですかね。何で決まってったんですか。何で決まるかっていうかね、よくそのコレクターの人とかもキュレーターもこれはこんなのアートじゃないって言い方するでしょ。あれはトリッキーな言葉なんだよね。だってアートが定義されてないわけですよ。それにもかかわらずこれはアートじゃないっていうのは、あなたはどれだけアートのことを分かってんのかって言いたくなるわけだよね。でそうするとその、一方でその例えばデザイン、建築、それからイラストレーション、アニメ系のアート、そういうものは実はたくさん存在していて、非常に大きな市場を形成していて、それが好きな人たちもたくさんいると。じゃあイラストレーション的なのか、こういうものもアートなんじゃないかって言って出してきた時に、みんな否定するけども、否定する根拠は何かというと何もないんですよ。
難しい問題でね、これは泥沼に入る。じゃあ逆に何をアートにするかっていう方も明確ではないっていうことなんですか？だからね、これはアートかアートでないかっていう質問が根本的に間違ってるんじゃないか。つまりアートの定義が言語的にはない状態でね、実はそれいろんな人がやろうとしたわけですよ。アートとか美とかは何かっていうのは19世紀の哲学者がみんなやったわけなんですけど、誰もそれに行き着かなかった。そして定義した途端にそうじゃないものが現れるわけですよ。だから常に裏切られて、そしてアートはどんどん形を変えていったと。そういう歴史を知ってるんですかって言いたいわけよね。知らないでその簡単にこれはアートじゃないっていうのは、実は本当に何も知らない人の言説であると言わざるを得ない。先ほど南條さんご自身は何がアートか何がアートでないかっていうか定義できないものでお話あったと思うんですけど、一方でキュレーターだったりとかまだ未だにこれはアートではないっていう発言をされるというか、これってなぜそうなってしまってるんですかね、その状況っていうのは。美術業界はやっぱりみんな怖いんだろうね。だから排除したいんですよね、自分が知らないものを。どういうところが怖いんですかね。やっぱりそういういろんなものが入ってきちゃうと自分がコントロールしてる感覚を失っていくんだろうと思うんだけどね。で、僕の選択の視点っていうのはアートかどうかじゃなくて、これには意味があるかどうかなんだよ。だから未来と芸術っていう展覧会では、これから我々の生活に変化を与えるようなものを感じさせる、そういうものを並べたと。だからテクノロジーも我々の生活をもうすぐ発展して変化させるだろうと思うものを入れてる。で、アートもそういう変化っていうものを感じさせるアートを入れてる。そういう一つのビジョンを持ってるかどうかっていうことで選んだんですよね。だからアートかどうかではなかった。一般的にアートっていうとすごく高額で、何十億何百億とかついているニュースがたびたび目にするわけですけど、ということは一旦ファインアートと現代美術として評価されていくと、ものすごく価格も含め価値みたいなものが上がっていってるように見受けられるんですけど、このからくりというか、どういうふうにそういったものの価値が上がっていくのは、おそらく現場といいますか、価値を決めていく側に南條さんがいられたと思うんですけども、価値が上がっていくものと現代美術の世界で純粋に評価するものと若干ズレはあるんですよね、常に。だけど最終的には一致するかもしれない。例えばゴッホの例を見ると、最初評価する人はほとんどいなかったと。で、あれ現代美術ですよね。で、評価する人がいない現代美術だったのに、今世界中の人が知っていて150億円になると、なぜだっていう、たった100年でそうなった、っていうようなこともあるから、その最初のマーケットバリューとその作品としての価値っていうものには乖離があると。で、それが時代を過ぎると一致していくんじゃないかと。で、ダメなものはダメになっていくし、残るものは残るというふうな構造がまずはあると。じゃあ何が残るのかっていうと、うまく言えないんですけど、記憶なんじゃないかと。つまりね、ある作家がいて、その時代に有名だと。そしてマーケットバリューも高い。で、その人がガンガンやってて、いろんなところに出てくる。で、その人もウォーホルみたいにね、よく喋ると。そうするとね、メディアに出てくる。みんなが知ってる。その人が死んでね、それが例えば美術館にも収蔵されていなかったと。個人のコレクターのところにありました。でも美術館にはあまりありません。だんだんメディアにも登場しなくなる。みんなが忘れていくと。そうすると価格は全部落ちていくわけですよね。日本の現代美術のオークション見ててもね、それすごく感じる。15年前によく出てた人がね、オークションカタログ見ると全然出てない。出てもほとんど高く値がつかない。なんでかっていうと、買える人がその記憶を持ってるかどうかに過ぎないんじゃないかという気もするんですよね。マーケットサイドから例えばオークションでとか、あるいはプライマリーでも価格がドンと上げてとか、マーケットサイドが先に行くのか、あるいは美術館とかそういうアカデミアというか、そういうキュレーター側が
勝ち気味をした後にマーケットサイドが動くのかみたいなものってそれはどうね、それは一概には言えないんだよね。仕掛けてる連中もいるだろうと思う。だけどやっぱり何かのイベントがあって、イベントって出来事が生じて、例えば忘れられていた作家なのに、この地域の女性のフェミニズム的作家を探していたらこんな人が出てきたとキュレーターが言う。でその人が展覧会をそれって調べてやるとね、それはもう一回記憶の中に戻ってきて値段がつき始めるわけですよね。だからキュレーター側もそれをやる能力はあると私は思う。だけどマーケット側ももちろんギャラリストたちはそれを毎日やってるわけですよね。少しずつね値段を上げていこうという操作をしている。でカーランが言ってたけどやっぱりその最初に比較的安い値段で売りに出てそれが毎年少しずつ上がっていくっていうのが一番理想的だっていう。河原王がそんなこと言ってたんですね。すごい重要な。河原王はね俗っぽい人なんだよあの人は。株の話もできるしその代わりね宇宙のことも話せる。何でも話せる人だった。だからそういう言い方したけどね。そういった意味で言うと美術館の役割みたいなのはどういうところだからその一つ言えることはみんなが思ってるのは美術館は展覧会をやって人をたくさん入れて見せることだとそれが啓蒙である教育であると思ってるけどそうじゃなくてもともとアルカイブだったんだよね。美術館っていうのはアルカイブなんですよ。ある時点からずっと物を持ってるってことが重要。だからこそ何年か経って忘れられていたものがその中で発見される可能性があるわけですよ。だから美術館は物を売っちゃいけないというんですよ。持ってるものを売っちゃいかんと。それはいつか逆にその価値が見出されるかもしれない。その時に売っちゃってるとそれはもう手に入らないっていうことになる。だから最近財務省がなんか日本の美術館で採算をちゃんと考えて取ってないところは閉めればいいとかなんか相当批判したでしょ。であれは根本的に考え方が間違ってるわけよ。美術館はイベントをやって稼ぐ場所じゃなくて、基本的には歴史を保存する場所なんだよね。だから収蔵庫と同じだね。収蔵庫に対してお前金稼いでないっていう人はいないでしょ。美術館収蔵庫なんだから金稼いでないっていうのはおかしいんだよね。もちろん金を稼ぐ面白い展覧会をやる責任も僕は負ってると思うけど、ただそれだけで責めるのはおかしくて、それはもう本当に純粋に文化的価値観っていうものを知らない人たちだよね。つまり価値観にはいろんな種類があるから、資本主義的価値観と文化的価値観とそれ以外のいろんな価値観があり得ると。その中で資本主義的マーケットバリュー的な価値観しか考えてないからああいう発言が出てくるというふうに思う。まさに。その点南條さんはお話伺ってるとちゃんとアートとして成立させるっていうこととちゃんとお客さんが来るっていうところを両立させてる数少ない美術館関係者だと思うんですけど、その辺をちょっとバランスも伺いたいなって。そうだよね。やっぱり人がたくさん入った方がいいわけなんだけど、それは経済的にいいっていうことだけではなくてね、自分が展覧会を作ったとするとその展覧会を多くの人が見てもらうっていうことは大事なことなんだよね。そのために一生懸命プロモーションしたり、考えて人が入るようにしていくっていうこと自体はやっぱり自分がいいと思ったアートに対する愛なんだよね。だから決して経済的に売り上げを上げたいからやってるっていうことだけではない。だけどそれをすごく誤解する人たちが多いよね。そういうふうに動くと売り上げを上げたいからでしょう、人を入れたいからでしょうって言うけどそれだけじゃないんじゃないかと。やっぱりやったことを多くの人に見せたい、見てもらいたい。なぜかっていうとこの仕事に入る一番根本的な理由はね、自分がやっぱりアートを見て感動して、その感動を他の人とシェアしたいと思うんだよ。シェアするためにこの仕事してるんだよ。だからそれだったらやっぱりそれを広くシェアされるように広げていく必要があるわけだよね。そういうことは考えるね。なるほど。
その時に村上隆は初めてヨーロッパに出してるの。東洋人の女性であそこまで評価されてるっていうのは、あれもみんながアートじゃないって言ってたけど、アートかどうかなんてことはどうでもいいね。AI がいろんなことができるようになってる時に人間が何するかって言ったら、僕らがむしろ人類のスタートなんじゃないかなと。